ったよ。どうぞ。できないの。できないわ。今ので力使い果たした。早っ。これほんとさ、ムカつくぐらいきついよね。これはできるんだけど、これは。あれ絶対焚き火やんないのかな。これカンカン。よし、楓燃やすんだ。今もう拾ってきてこういうの。いや、ちょっと消さないで。まあよいしょ。はい。今日は焚き火ご飯ですよ。焚き火ご飯。パパはもう別に時間測かんなくてももうプロだもんね。そうだよ。今シーズン、今シーズン、今シーズン。今シーズン。初。そうだね。綺麗にしといたからね。そう。いつでも使えますね。あ、マントルはこれからか。はい、マントル。やっぱね、ペトロマックスにはペトロマックスのマントルです。やっぱ違う。全然違う。感じやで。そんなもんか。こうやってかけてってこと？これひねるとね、こうやって出るから。こうやってひねるとね。じゃあママ楓に飲んで。いいお肉だから。レアでもいいぐらい。まあ、ミディアムとか。食べないかなと思って。そうそうそう。ご飯も最高。まだレアでやんす。大丈夫そうだけど。ほら、美味しそう。普通では食えない。鉄板気をつけてね。はい。よし、食べよう。パパ、はい。美味しい？うまい。やば。噛み切れる。めっちゃうまい。これ美味しいね。宮でもこんな美味しく食べれないよ。うん。ステーキ宮ではこんなの食べれない。ね、距離もあるよ。なんだっけそのナイフのメーカー。バンクーバーじゃない。すごい切れる。結構筋あるとこでもね。スッと切れるね。さす
すが解体用ナイフだね。う怒られちゃうんだよね、ステーキ切ってたら。ん。いやでもこういうのでも使えるやつだから、ね。あ、そっか。アウトドア系だ。そうそう。夜になっちゃった。最高だね。いくよ。うわ